ひいきの監督の新作が関東では新宿の単館でしか上映しないなんてことはなければ、中学の卒業前にこんなに遠くの町まで一人で来ることなどなかっただろう。渡瀬くん、どうして映画好きなの？ハイザーは？なんていうか、映画ってさ、見てるとなんとなく誰かと話してるって気にならない？帰りは相沢について行ったら迷わなかった。